ニャミオの使い、かわいいヴァンパイアが何時に会いに来たわ。いい匂い。さすがはヴァンパイアが見た夢に出てきた人。おはよう。ん？ヴァンパイアも早起きするのかって？それは何時のことが恋しいから。これって私のことをラブレターをもらえば顔を赤くしてドキドキする子だと思ったわけ？ビンゴー！ヴァンパイアはそういうタイプなの。ラブレターはもらったわ。何時はちょっと頑張りすぎじゃない？世の中の大半のことはどうしようもないわ。まあその努力に免じてちょっとだけ助けてあげてもいいけど。凪の海、ここは意外な風景が見れるわね。こんなにも長く独り占めするなんて、何時はどう償ってくれるのかしら。そういえば何時はなんで私の色に興味があるの？今身につけているから。いやん、私だって恥ずかしいわよ。したいこともっとあるでしょ。何時が何を考えているか手に取るようにわかるんだから。私はこれが聞きたかったんでしょ。うんうん、お子様でもいいわね。つい口から出ちゃった。任務？わかってるわよ、早く行ってきて。任務完了。これからはどうするの？何時に付き合ってあげるわ。何時宛てのメールよ。ちなみにヴァンパイアからのラブレターもあるわ。どれがそれか当ててみて。やっぱり勝ち誇った顔じゃない。ほう、今度はどんな歴史的な勝利をやり遂げたの。ほんとバカ、本気でこのままでいいと思ってるわけ？もう聞かないでよ、黒だから。何が黒かって？それは期待の目で見ないでよ。何時が出した委託チームが戻ってきたわ。早く出迎えてきて。大きくなってないって？これは将来に期待ってことよ、このバカ。はあ、ヴァンパイアの前に出てくるとはいい度胸ね。私に挑むなんて千年早いわ。みんな無事ならいいわ。プライドなんて別にそんなに大事じゃないし。実力2位。